の小林です。当社では他のカツラメーカーさんの修理も取り扱っております。今日来ました修理依頼の商品はこういったものになりました。これウィッグの裏側なんですけれども、ウィッグの表についている人工皮膚、ウレタンの人工皮膚の部分とこの内側のネットのところが剥がれてきてるんですね。それで、その剥がれを直してほしいという商品依頼です。